インドネシアに来てまだ言葉も何も話せない時、 JKT48 のメンバーと夕日を見に行きました。その夕日はとても綺麗で、言葉じゃない何かを感じた気がします。どこにいても夕日は何かを教えてくれます。今年私は卒業します。もし何かあったらまたあの夕日を見に行きたいと思っています。聞いてください。夕日を見ているか。